こんにちは、マイリンです。今日は友人と二人でウトナイ湖へ行きました。先日ウトナイ湖へ行くとシベリアに行かなかった白鳥がいたのですが、今日は見つけることができませんでした。友人と二人で道の駅ウトナイ湖でお買い物をしてから魚部苫小牧店へ行きました。その後、友人と二人で苫小牧市美術博物館や苫小牧市サンガーデンへ行きました。苫小牧市美術博物館では2024年6月29日から2024年8月25日まで特別展九谷赤江の極地が開催されていました。宮本矢釜と飯田屋八郎右衛門の世界です。苫小牧市美術博物館の休館日は月曜日となっていて、開館時間は9時半から17時までとなっています。九谷赤江の極地の食器が大変美しかったです。もし気に入っていただけたらチャンネル登録よろしくお願いします。